YouTube おできんです。はい、どうもこんにちは、こんばんは。今やれです。今やが作るやつ、大体1年。はい、そのなんかゲップしないでおたげの技10個言うみたいなことやってたんだけど、まあなんかあいつ2個ぐらいで、ミスってたらしいんだよ。いや見たんだけどね、見た2回ぐらいでミスってたから、まあこれけしからんと、我々がリベンジしていこうというわけです。では早速いこう。イエー、止まんね。はい、これがね、止まらない無限ゲップパウダー。バーン、ちょっと落としちゃった。これリンゴ味。よし、はい、こちらね、まず飲んでおたげのあと10個ね言う前にゲップしたら、まあ罰ゲームが待ってるんですよ。10個か。10個です。さっき自分の中でちょっと挑戦した結果、4回ずつで止まる。なるほど、とりあえずそんなこと。はい、どうぞ。はい、ちょっとねデカビタがなかったので三ツ矢サイダーにしました。開けちゃっていいかな。いいよ。開けちゃっていいよな。お、いい匂いがする。だってリンゴだもん、リンゴ。リンゴパウダーか、これは。そうそうそう。なのになんかすげえゲップ出るらしい。じゃあはい。リンゴと炭酸相性いいんじゃね？いいと思うよ。だってなんかリンゴのスパークリングとかあるやん。すでに三ツ矢サイダーの匂いがする。いや早く飲め。いきます。じゃあ行きましょう。うどん。はい、今エルさんのチャレンジです。はい。飲んでもっと飲んで。もっと飲んで。はい。完全に入ったらいけ。サンダースネーク、アマテラス、村正、スサノオカイ、コブラ5、ロドの紋章、天空ジュン、グランシャリオ、ロンガーザン。あれ？ちょっとすぐ出る？あれじゃちょっと企画通りなので、まあ俺がやってやろうと思います。NEXT おできん。なんだこれ。じゃあね、やっていきたいと思います。別にゲップ来ないぞ。なんか腹いっぱいになる。サンダースネーク。マジで？ちょっと待って。いいんだよ、失敗してもいいんだよ。いやけどこれ奇跡の3袋入りなんで、もう一回俺に挑戦権がある。まあこの時点で罰ゲームが決まったんだけど、いいよ、罰ゲーム決まる。嘘。なんか出ていやこれ無理でしょ。これ無理だよ。マジでいける？次はね、もう一回ちょっと俺にリベンジなんかします。これ結構量多いんですよ。これが満杯に入ってるんで多いんですよね。待って、またゲップ出てきた。やばい。これ見かけ直しての止まらないびっくりマーク無限ゲップパウダーだぞ。いただきます。なんか出そう。やっと出た。サンスネアマテラス月読みいただき。なんか2個もやってるね。これ本当3袋一気に入れるやつで？違うでしょ。こうですおできんズポイントないです。いいよ、来いよ、いくよ10ポイント。もう伸ばしていいて？もう自分から言ってる。これはいきます。3、2、1。いやけど思ったほど？いや思ったほど痛くないから、ちょっと今丸さんもやってみた方がいい。オッケー。痛いよ。痛いけど痛いけど俺はもう目つむるんだよ。いや俺はだってコンタクトしてるから目つぶんないといけないんだよ。俺はいきます。じゃあどんぐらい痛い？そんくらいでいいよ。3、2あんま痛くないでしょ。けどあんま痛くない。痛くないよね。これこんな痛くないの？俺びっくりするぐらい痛くないんだけど。これもうちょい伸ばしていいんじゃね？もうちょい伸ばすか。伸ばしていいよ。オッケー大丈夫でしょ。ケロ全然大丈夫。いきます大丈よし行くぞ。3
手が離れた。これは痛いこれは痛い。これほんとね書いてある通りだわ。18点。力の加減に気をつけましょう。これちょっと変えるだけで痛い。じゃあ今日の腕今チャンネルはこれで終わりです。せーの。せーの、今日ね